日本新記録5打席連続ホームランを放ったヤクルト村上宗隆選手、そのバットの秘密を村上選手のバットを削る担当の職人さんが丸裸に。長距離を打たれる村上さんなんですけど、形としてはなるほど、面白い。どうも、しびざるじゅんです。昨日の特産 TV のマスターズの試合でライパチさんが使っていたこちらの木製バット、水のプロの公式オーダーバット。実はこのバットを削ってくださったのは水野の名和さん。水野最高のバット職人で、イチロー選手のバットを担当したり、現在はヤクルト村上選手、オリックス杉本選手、阪神佐藤輝明選手などのバットを担当してらっしゃいます。でもなぜそんな名和さんに今回バットを削ってもらえたかというと、なんかバット削りイベントみたいなのがあるんでしょ今日。ああ、そうですね、書いてありました。そう、水野東京で名和さんのバット削りショーが行われていたんです。一般の方でも抽選で何名かバットが削ってもらえるということで、今回ライパチも応募ということで、本日はプロの木製バットの秘密、豆知識、そして名和さんのバット削りをビヨンドでご紹介。選手の方が実際に使ってるバットと同じものをご用意させていただいたので、はい、まあ、あのカタログにある形状とは、違います。選手の方とそのカタログの契約をした時のバットの形っていうのを、反映してますので、そこから形って変わらないんですね、はい、でなぜ変わらないかっていうと、グラブと違ってバットの場合は1年1年この選手の形変わってくるんですよ、うんうんうん、そうすると去年この形に作ってもらったから同じやつが良かったから今年頼んだのに形が違うっていう部分になると非常に困ることになる、はいはい、実際これはもう選手の方が今ご使用いただいている形なので、カタログの形とはまあ基本的にちょっと違いますと。結構変わるもんなんですか、選手によりますか。結構変わる方はお見えになります、うん、ただベテランになればなるほど、あの自分の芯になる形っていうのがあるんですね、はい、要は実績が今まである形っていうのがあって、春先に一応試します。でもそれがうまくいかなかったら戻れば実績がある形があるので、結構そこに戻られる方がいるんですね、うん、ベテランの方になればなるほど、まあ、その形はなかなか変わらなくなってくるっていう傾向にあると思います、はい。ちなみに今回ライパチさんは手元に重心があり膨らんでいるタイカップ型を希望。杉本選手、佐藤輝明選手、はい、横浜の桑原選手っていう形を、まあ、ご用意させていただきました、まあ、佐藤さん選手と桑原選手、まあ、タイカップっていう形で、はい、で杉本選手が一番やっぱこの中では同じようなこうタイカップなんですけど、ちょっと薄めの小さめのっていうところではちょっと違う。なんか面白い方もありますね。はい、こけしのこれですね、はい、はい、これが、ヤクルトの石川投手の石川投手の、あ、本当だ。石川投手とかってのバット一緒なんですか、ずっと変わるんですか、ピッチャーっていうの。変わります。ピッチャーも変わるんですか。そうなんです。ピッチャーの方でも基本的にバッティング大好きな方多いんですよ。あ、はい、昔でいうと山本昌さん、はい、もうバッティング大好きな方で、三浦大輔監督、はい、バッティング大好きな方でと、いうことで、バッティング大好きな方っていうのは自分の形状をお持ちです。本当に野手並みです。細かいこだわりで作られる、はい、結果を出す選手、変えない人が多い傾向ってあったりしますか。変える方でも変えられない方でも、一人の方が一方も使う方っていうのは少ないかもしれません。いろんな種類、そうですね、一人の選手の方が2種類か3種類か持たれてて、これこそピッチャーによって変えてみたりとか、その時のご自身の体調でバット変えられたりとかっていう方は多いかもしれません。そういう傾向はあるかもしれないですね、はい。流行りの形とかってあるんですか、好まれる傾向にある。流行りの形っていうのは球団によって違う部分が多いですね、その球団の、活躍されてる選手のバットっていうのはやはり、後輩の方も使いたがるっていう傾向があって、まあ、
私どものメーカーではないんですけど、巨人であれば坂本さんの形が流行ってたりとか、逆にヤクルトであれば山田哲人さんの形が流行ってたりとか、まあ、昔でいくとヤクルトであれば宮本さんの形が流行ってたりとかっていうの、松井秀喜さんとかですよ。ですからうちのメーカーの流行りというよりは、各球団によってやっぱりスター選手の形を好まれるっていうのが流れとしては大きいですね。グリップ的にはどうですか、細い方が。太い方が好き。太い方が、はい、はい、太めの方が好きで、はい、のものすごいこう今短く持つんですよ。はい、一握り1本分ぐらいこう、はい、今回こう短く持って振っていくんですが、比較的太めのグリップをこう好む傾向にあります。ここで縄さんが太いグリップでおすすめのバットをご紹介してくださいました。新記録で話題、今一番熱いあの選手のバットです。で太いのが、まあ、いいと。そうですね、どっちかというとそのしならせるっていう打ち方ではなくて、僕どっちかというとガンっていう、はい、打ち方。私も拝見させていただいたんですけど、短く持たれててもこうしっかりこうセンターを残してこう振り向いてる形があるので、はい、これが今村上選手がご指導いただいているバットなんですね。長距離を打たれる村上さんなんですけど、形としてはどちらかというとミドルっぽい、はい、要はグリップ非常に太いですね。ですから、ミドルっぽい感じっていう意味では、今言われた、太めのグリップで短く持ってっていうのは、これっていうのも一つの選択肢の中にはあるのかもしれません。これは村上さんが実際今使っている方、一つの形ですね。こういう感じなんですね。結構、まあ、長距離ヒッターってやっぱこう細身のバットでパーンってこう走らせる打ち方の印象ありますけども、村上さんは確かにグリップが非常に太い。そうですね、あとちょっと短めな感じしますけど。いや、短いですよ。ですよね。今85センチになりますので、まあご存知と思うんですけど、長距離バッターの方って昔は長いバットが多かったんですね、はい、だって山川穂高さんなんか87っていくつみたいなんですよね。それには、まあ、落合さんもそうですし、松井秀喜さんも88センチぐらいのお城になってたっていうことで、はい、長くって打球が太くってグリップが細くって、はい、っていうのが、まあ、長距離バッターのバットだったんですけど、今の長距離バッターの方っていうのも、まあ、大体短い形が多いですね。へ、まあ、それは一つ流行りというか。そうですね。ですからこれはあくまでの想像なんですけども、昔のようにこう遠心力で振るんではなくて、ミートしてその延長線上で長距離を打たれる方が増えてきたっていうことも推測されるのかなっていうところは。打ち方も少し、まあ、技術の部分で変わってきてますもんね。そうですね、はい、は材質がメイプルっていうこともあるので、まあ、メイプルっていう材料はしなりにくいですね、はい、固めの。で前の青玉っていうのが主流だったので、はい、青玉の材料っていうのはすごくこうしなる、うんうん、よくしなるっていう、はい、ですから、あの釣り竿と一緒で、はい、そのしなりでピュンと飛ばす、あと長いバットで遠心力で飛ばすっていう、まあ、昔でよく、バットにボールを乗せて遠くへ飛ばすっていう打ち方が流行りだったんですけど、今はやっぱり選手の方も筋力がついてきた、はい、体もすごく大きくなってきた、そういった意味ではこうパワーがついてきたので、逆にこうメイプルのようなしなられないバットで、今金属バットを打つような感じですよね。ドーンって打つ打ち方の方が今の選手の体格には合ってる。なるほど。じゃあ材料もメイプルの方が合ってるっていうことで、まあ、メイプルが増えてきたのかもしれないですね、うん、なるほど、面白い。入団当初からずっとこの形ですか。いえ、入団した頃はいろいろと、私の知っている範囲ではいろいろな形を試されてました。で、入団2年目か3年目かですね、青木さんと合同実証をされた時に、まあ、青木さんの形を、ご使用になって、まあ、これがちょっと今僕に合ってるんでって言って使ったのがこれです。で、これが、まあ、今でもちょっと使われてて、まあ、春先にやっぱりいろいろ試されるんですけど、やっぱりここへ戻ってこられるっていう部分が大きいですね。はい、へ、村上さんと同じ方なのか、うん、
まあ、あとはタイカップがいいということであれば、このタイカップ型のグリップを握っていただいて、はい、まあ、バランスとかが良ければ、あとこれをじゃあグリップ太くしてくださいということでやれば、もう全然その辺の調整ができますので、すげえ、いろいろなグリップをこう握っていただければなというふうに思うんですけども、はい、ぜひ利点というかタイカップにするメリット、タイカップにするメリットっていうのは一番大きいのは、ここに重量がつくっていうことで重心が手前に来るんですね。ですからバランスがミドルとかカウンターとかになってきますから、はい、重たいバットでも軽く振れるっていうのがあります。で、重たいバットを軽く振れれば何がいいのかっていうと、重たいバットで当たった方が反発力が上がるんですね、あまり例えたくないんですけど、はい、交通事故で例えたくないですよね、そうです、乗用車に当たるかトラックに当たるか、トラックの方が嫌ですよね、嫌ですよね、はい、なぜかというと怪我が大きくなるから、はい、でも重量が多くなればその分当たった時のエネルギーが大きいっていうところでいくと、重たいバットを使えばどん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 飛距離っていうのが出てくるっていうことになるんですね。そういった意味でじゃあ重たいバットを辛くするにはどうするか、ここを重くしてあげる、それはタイカップの方が重くなる、タイカップが大きくなれば大きくなるほど軽く感じるようになった、はい、でも最近プロ野球選手って軽いバット使う人も多いですよね。今多くなってきましたね、バッツ使えなきゃいけないと、はい、890とか70とか多いですね。一昔前の選手ですと、だいたいバットの平均重量っていうのが920から40ぐらいだったんですけど、はい、今だいたい平均すると880ぐらいが平均になってきますから、うん、まあ、昔から比べると 50g ぐらい軽くなってる、はい、ただ軽くなってる分だけ先ほど言われたようにヘッド太くしてグリップ細くしてるんで、体感重量的には多分900越してるぐらいの体感重量にはなると思います、うん、なるほど、はい、タイカップっていうのはどの辺ぐらいまでできるものなんですか。どのくらいまで、てか こういうのもできるんですか。もっとできますよ。もっとできる。もっとっていうのは、昔の大石大二郎さん、そうです、土どこバットっていうぐらいで、はい、できるんですか。できます。面白いな。面白いですね。ただ土どこバットって、はい、あれ振り切るバットじゃないんですね実は。ほんと言いますと、あの土のコバットっていうのはやっぱりここ土のコみたいになってるんで、はい、あの同じように短く持つんですけど、はい、あのバットで思い切りこう振ってるわけじゃなくて、はい、あのバットで体ごとドーンと叩いてバウンドさせて自分の足でそこをヒットをするっていう、まあ、言い方はあれかもしれないけど内野安打狙いみたいな打ち方をするバットなんですね、はい、だから重量を大石大二郎さんの1キロ50とか1キロ1100グラム今までトレーニングマットぐらいありました。そう試合で使ったんですか。試合で使った。ただこう持たれるのとここにあるので多分実質重量としてはもっと軽く感じたと思うんですけど、はい、今言われたようにしっかり振るっていう形状ではないです。あ、なるほどな。面白い。面白い。ただ振り切るにはこのぐらいまでが限界。一度あれでした、まあ、タイカップ型で、はい、まあ、大まかな形を一回作らさせていただいて、はい、まあ、実際に振っていただいて、はい、握っていただいたりとか、はい、振っていただいてもうちょっとこうしてほしいなっていうことを言っていただければそこからまた調整の方ができますので。いいですか。大丈夫です。じゃあそういった微調整をお願いできればと、はい、ちょっとあの私のフリーハンド的なものになってしまうんですけど大丈夫でしょうか。お任せします。わかりました。いよいよバット製作です。まずは使用する木材をご紹介。先ほどお話した太いバットを削ろうとすると、まあ、これ今この材料これ同じメープルっていう材料なんですけど、はい、324と528って書いてあるんですね、はい、これはこれ同じ太さの同じ長さのものです。こっち1324g あるってこと、はいはいはい、こっち1528g あるってことなんですね。要は同じ長さの同じ太さのものなのにここでもうすでに 200g ぐらい違うんですね。ですから詰まってる。そうです。軽いバットを作ろうとするとこちらを使わないといけない。形状に合わせて比重の違う材料を用意してそこから削り出さないといけないということなんですね。これ何が違うんですか。この 200g の差比重です。比重と、密度が違います。どっちがいい悪いとかではない。ないですね。これに関しては完全に好みになる。そうですね、はい、
太くて軽いバットを作りたいなと思ったら軽い方。MLB とかの選手が太くて軽いバット使ってますよね、はい、こちら使わないとダメなんですよ。あで今回はもうちょっと軽めの方で、ね、はい、使わせていただきます、はい、お願いします。あ、装着、装着です。うわいいな。完成ではないけどね。すげえ。もはや完成でもいいぐらいの。うわあ、超綺麗、白木で。これで今ちょっと多めなんですけど、はい、これでもまあ900くらい。全然触れますね。これが先ほど言ったこちらが大きければ重たくてもこう軽く感じるっていうのと同じなんです。はいはい。ちょうど今握っていただいたとこっていうのがこうあまりこう太すぎないようにっていうことで、はい、調整の方はちょっとさせていただいたので、まあ、普通に持つとちょっと太いなっていうふうに感じると思うんですけども、そうです、逆に短く持ってちょうどかなっていうのが、そうですね、ここね、はい、専用、うん、普通のバットこう短く持つと上の手の方が太く感じると思うんですよ、はいはい、で今のこのバットは通常のバットの太さをここへ持ってこさせていただいているので、そんなに前の普通のバットを短く持った時よりも普通のバットを普通に持ってるのと、そうですね、そんなに変わらないような形状にはしてあるつもりなんですが、普通のバットだとこういうこの辺ってことですね、そうですね、こういう感覚ですから上の方が太く、はい、下が細く感じると思うんですけど、それだとそんなに違和感というか、もう普通のグリップって感じです、ね、すごいことだな。ただもうちょっとだけ細くできますか。できますよ、右手部分だけでいいですか。全体的に、全体的に、はいはい、短く持つの専用バット作っていただいてるっていう、数ミリ単位でちょっと、いやいやいや、今何ミリぐらい？今ね、コンマ5ミリぐらい。コンマ5ミリ。ですから右手なんで、あ、さっきよりちょっと細いっていう、はい。違います？違いますよ。これでも、でも普通のバットからしたら太い方ですよ。そうですね。確かにさっきより全然触れるもん。おお。あ、いいですね。ちょっとさっきより音変わりましたね。そうです。あの風圧が。振りやすくなった。いいですね。おお、確かに。やっぱあの工場で実際に選手の方とか来て、はい、もうちょっとこうしてくださいとかあるじゃないですか。音って変わります？打った時の。選手によってはものすごく変わりますね。ですからなんか今までこうなんかこう口に出しては言えないんだけど、なんかぼわっと感じがするんですよねっていうのと、そこで調整させていただいた後に振るとこうしゃぶにスッっていう風に変わるところで、今先ほどちょっとこう。なんていうんですかね、ボワッというほどではないんですけど、今の方がこうシュッっていう、そうですね、なんか言葉になりづらいんですけど、なんかこうシャープな音っていうのが、はい、後の方でちょっとしてたかなっていう、うん、だからその分多分力の入り具合っていうのがさっきのよりもちょっと変わったのかなっていうところがありますね。実際こっちの方が振りやすいですね、はい、一応ヘッドの方は丸くもできますし、まあ、イチローさんのようにこうスパッと、まあ、四角い形にもできますし、逆に中村典さんのようにこうもっとこうスパッと切ったような形状にもできるように一応今はしてありますので。それによって変わるんですか。変わります。
要は丸くするとここの肉が取れますから、はい、さっき言ったみたいにヘッドバランスじゃなくて手前くるんですね。はは、逆にここへ肉がつけばつくほどヘッドバランスになりますから、もしこれを丸くすると今よりもこう軽く感じる。うん、ただ軽く感じるっていうことは、振り抜きがスッと良くなりすぎるんで、こうシュッていっちゃう、抜けすぎちゃう。そうです。逆にちょっとぐらいのこう重みを残しておかないとヘッドが後から出てくる感じっていうのが体感できないかもしれないですね。確かにな、もうすでに手元ですからね、バランス的にね、はい、スパッスパッとスパッ系で大丈夫です。スパッ、はい、ありがとうございます。すげえスパッ。はい、究極。じゃあ仕上げさせていただきます。仕上げていただきます。はい、どうですか、50フットバットなんで最後の鍵盤。いや大丈夫です。いやいや不安手のひらをまっすぐこう指をして、はい、左手がいいですね。で、これを上に乗せますんで、はい、このまま1往復、2往復、3往復、ここまでで戻っていただいたら完成になります。なるほど、ちょっといただいて、ここからいや、そうですね。おー、削れている。で、ちょっと位置を変えて、2、3、4、5、6、7、8で、また位置を変えて、3、3、4、5、6、7、はい、大体3回ぐらいで、まあ、と査定でございます。さっきのおおいやいや美しい。これで完成になります。すげえ、うわー、大完成。ああ、いいですね。こう下に重りがあるからトンってなるっていう。実際に今の現役選手で短く持つので細くしてくださいみたいなオーダーって受けることとかってあるんですか？逆に今は短く持たれる方の方が少ないですね、はい、お見えになっても指2本分ぐらい開けてとかそういう方の方が多いので、大体皆さんこうやって指2本分ぐらいこういうふうに持たれる方が多いんですから、はいはい、ここまで短く持たれる方っていうのは最近やっぱり少なくなってきてますし、逆にこういう形状を好まれて使われる方っていうのは見えないですね。ただグリップエンドをなんでやるのっていう話になっちゃうので、はいはい、これはあの落合さんがお話しされてたんですけど、グリップエンドがあるのはなんでかって言ったら、ここをこうやってこう止めるためや、はい、だから短く持つっていうのはなんなんやろうな言われてたみたいな。究極。すみません、久保田さんから私伺った。ああ、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。あとはあのバットになるあのカラーですとかデザインを、まあ、決めていただいてっていう流れになります。わかりました、はい、はい。ということで実際に完成したバットが昨日もご紹介したこちらのバット、マットブラックにシルバーの刻印、そしてグリップは白木のツートーン、めちゃくちゃかっこいいですね。さらにオーダーバットにはグリップエンドに刻印が入れられて、あっぱれ11、そして今回縄さんに削っていただいた証として縄さんの焼き印が入っております。激レア。試合で早速使用しピットを放っていました。素晴らしい弾きでしたね、パシさんのナイスバッティング。ちなみにこのナーさんのバット削りですが、時折直営店や小売店で開催されてますので、ぜひナーさんにバットを作ってほしいという方は、日々チェックしてみてはいかがでしょうか。ということでナワさん、今回は本当にありがとうございました。こんなニッチな動画どんどん出しておきますので皆さんお楽しみに。